안녕하세요.ようこそお越しくださいました。本日はどうぞよろしくお願いいたします。それではまずお一言ずつご挨拶をいただきたいと思います。まずパク・ミニョンさんお願いいたします。안녕하세요. 저는 윤이랑 역을 맡은 박민영입니다. 감사합니다. こんにちは。私はユン・イラン役を、しましたパク・ミニョンと申します。ありがとうございます。はじめまして、私はパキスンです。よろしくお願いします。日本語がお上手です。ありがとうございます。チュジョンヒョクさんお願いいたします。미나상 고니치와 네, 명고 역을 연기한 주종혁です. 섞어서 말했다. 지금 너무 떨려가지고. ちょっと緊張して日本語と韓国語が混ざってしまいました。ミョングホを演じましたチュジョンヒョクです。よろしくお願いいたします。どうぞよろしくお願いいたします。それではどうぞ皆様おかけください。そしてここでマスコミの皆様にお願いがございます。これ以降はフラッシュを使用しての撮影はご遠慮いただきますようお願い申し上げます。最後にフォトセッションのお時間を設けております。それではお話を伺ってまいりましょう。まずは日本の大人気シリーズでありますコンフィデンスマン JP の韓国版へのご出演が決まった時のお気持ちを教えていただけますでしょうか。まずはパク・ミニョンさんからお願いいたします。 네, 일단 너무 훌륭한 작품의 한국 버전에 출연할 수 있게 돼서 되게 좋은 기회라고 생각했고요. 원작을 해치지 않는 선에서 저희 나름대로의 개성을 어떻게 하면 잘 부여할 수 있을까 많은 고민을 했습니다. 아무쪼록 재밌게 또 새로운 감성으로 봐주셨으면 좋겠습니다. まずコンフィデンスマン韓国 KR バージョン韓国バージョンに、参加することができてこの機会を嬉しく思います。そして原作をその原作に遜色のないような私たちの素晴らしい個性などをきちっと表現できるかどうかという部分でだいぶ悩んだりもしましたけども、皆様に良い姿で今回発表できると思ってとても嬉しく思っております。ありがとうございます。パク・ヒスンさんはいかがでしょうか。 일본의 좋은 원작을 한국에 소개할 수 있게 돼서 너무 기뻤고요. 세 명의 앙상블이 돋보이는 작품이었기 때문에 우리 세 명도 똘똘 뭉쳐서 아주 재밌는 작품 만들려고 노력했고 일본 팬분들한테도 빨리 보여드리고 싶습니다. はい、日本のとても良い作品をですね、紹介することができてとても嬉しいです。この3人のアンサンブルがとてもいいので、皆さんにこの面白い作品をぜひ見ていただくために努力いたしました。日本のファンの皆さんにもぜひ見ていただきたいです。ありがとうございます。チュジョンヒョクさんはいかがでしょうか。 내가 저 또한 이런 진짜 훌륭한 작품을 리메이크 한다고 얘기를 들었을 때 정말 안 할 이유가 없었고요. 그리고 무엇보다 이렇게 오늘 아마 처음 선보이는 것 같은데 진짜 하길 잘했다는 생각이 다시 한번 듭니다. 네. 私もこのように素晴らしい日本の原作リメイク版に出演することができまして本当に嬉しく思っています。最初にオファーをいただいた時にもうやらない手はないと、もう絶対やるべきだというふうに思いました。今日初めて皆さんにご紹介することになると思いますけれども、本当に我ながらよく出演を決めたなというふうに思っております。ありがとうございます。さあそして本作はそれぞれ個性的なキャラクターが魅力の一つですけれども、皆さんが演じるキャラクターについてご紹介いただけますでしょうか。まずはパク・ミニョンさん、どういった役柄でしょうか。 네, 제가 연기한 다코상은 오리지널 버전에서도 항상 밝고 건강한 리더로서 모든 걸 좀 천재적으로 지휘하는 역할을 맡았는데 저도 이제 그 순수한 연기를 좀 같이 가져가려고 많은 노력을 했고요. 그리고 거기에 추가적으로 한국적인 정서가 들어가 있기 때문에 조금 더 딥한 캐릭터가 탄생되지 않았나 생각합니다.
オリジナルの演技で私と同じ役をされた方はやはり全体的な純粋なイメージと演技が光るようなそのようなリードしていくような役割でした。私もその素晴らしいそういう演技を引き継いで同じように演技をしながらそしてここに韓国のテイスト情緒を追加して表現していけたらと思って頑張りました。ありがとうございます。パク・ヒスンさんいかがですか？ 제가 맡은 제임스 역할은 셋 중에 가장 나이가 많지만 그 나이나 성별에 관계없이 친근하게 다가갈 수 있는 그런 성격을 가졌고요. 앞장서서 나서기보다는 뒤에서 묵묵히 바라보면서 조금 이들을 도와주는 그런 역할을 맡았습니다. 私が演じましたジェームズという役はですね、この3人の中で最も年齢が高い方でした。しかし年齢や性格関係なくですね、とてもカジュアルで身近にいるような性格を持っています。なので前に立ってみんなを引っ張るというよりは後ろでみんなをサポートするといった役でした。ありがとうございます。そしてここで一度ご来場の皆様にお願い申し上げます。このトークセッションは撮影禁止とさせていただいておりますので、改めましてご理解のほどよろしくお願いいたします。さあ大変お待たせいたしました。続いてそのままチュジョンヒョクさんお願いいたします。 네, 주종혁이래. チャーミングですね。 스미마셍. 죄송합니다. ラッキーですね。このね一面見られて。チェゴですね。 네. 그 구호는요. 네, 구호는 이 컨피던스맨 이 저희 팀 안에서 막내이자 가장 섹시한 아니 섹시한은 아니고 가장 왜 이러지 나 발랄하고 에너제틱하고 굉장히 순수한 캐릭터입니다. 그래서 항상 이 둘이 뭔가 작전을 짤 때도 혼자만 계속 이렇게 당하고 하지만 이들을 너무나 사랑하는 그래서 항상 함께하고 싶어하는 그런 인물입니다. 섹시는 어디서 왔죠? 제가 자꾸 머릿속으로 섹시 생각을 난 섹시해 이렇게 생각을 해가지고 구호는 섹시해 이렇게 혼자만 자꾸 생각. 주종혁은 섹시가 아니고요. 네, 주종혁은 섹시는 절대 아닙니다. 役柄名を言わなければいけないところを自分の本名を言ってしまいました。大変申し訳ございません。ミョン・グホというのはこの3人組の中では一番末っ子なんですね。でセクシーというふうに言いかけてしまいましたけれども、セクシーではなくて、はつらつとしたエネルギッシュで純粋な役柄です。でこの2人がいつも作戦を練っている時に1人だけのけ者になったりとかそういうこともあるんですけれども、この2人を愛してやまない、そんな役柄を演じております。で今ですね、セクシーという言葉は一体どうして出てきたんですかという質問がありましたけれども、僕もよく分かりません。思わず口をついて出てしまいましたということでした。可愛らしい一面が見られて私たちとってもラッキーですね。本日ね生でこういった表情を見られるのなかなかないですから、この後もね引き続き楽しんでいきたいと思います。さあ続いての質問に参りますが、コンフィデンスマン KR は韓国語オリジナルのエッセンスもですね、韓国版オリジナルエッセンスもたくさん盛り込まれているということなんですけれども、ここが韓国ならではという注目ポイントがあったら教えてください。ミニョンさんいかがでしょうか。 네, 저희 KR 버전의 특별한 점이라고 하면 저희 셋이서 왜 뭉쳐야 했는지, 그리고 우리들만의 히스토리와 서사가 좀 더 디테일하게 들어가 있어서요. 여러분들이 보실 때 이들이 뭉칠 수밖에 없었구나, 이런 일을 할 수밖에 없구나 라는 조금 더 친절한 설명이 들어가 있는 것 같아요. 그래서 네, 변장과 함께 그런 점도 스토리라인적으로 주목해 주셨으면 좋겠습니다. はい、コンフィデンスマン KR はですね、私たち3人がなぜこうやって、一つのチームになって一緒にこのようなことをしなければいけなかったかっていうのをヒストリーが後ろに隠れておりまして、そのディテールをですねかなり細かく表現しております。なぜこの3人がこんなことまでしなければいけなかったのかということをとても親切なラインで、変装をしながらこのストーリーを展開しております。期待してください。ありがとうございます。ヒスンさん注目ポイントいかがでしょうか。
예, 그 한국 편에서 더 강화됐던 게 악인을 더 악하게 만들어서 그들을 응징할 때 조금 더 통쾌함을 줄 수 있게끔 만들었습니다. 그리고 방금 말씀하셨다시피 개인적인 서사가 들어감으로써 어떤 그 미스터리함을 좀 더 배가시켰던 것 같습니다. 韓国版ではですね、悪人をさらに強化させるといった措置がありまして、それを懲らしめることによってもっと痛快な気持ちにさせるように作りました。また個人的なヒストリーも入れることによってミステリーさも増したと思います。ありがとうございます。ジョンヒョクさんいかがでしょうか。 네, 앞서 두 분께서 이 드라마에 대한 부분을 다 말씀해 주셔가지고 우선 또 하나의 포인트라면은 그 언어의 차이에서 오는 또 즐거움이 있을 거라고 생각이 드는 게 이 언어에서 오는 그 코미디적인 부분들이 있어요. 말을 뭐 플로우를 탄다든가 아니면 뭐 이렇게 리듬적으로 재밌는 요소들도 많아서 예, 그 포인트들도 되게 재밌게 보실 수 있을 것 같습니다. ドラマに関する、いいお話はこのお二人がすべて、おっしゃっていただきましたので、もう一つ追加でポイントを挙げるといたしますと、言語の違いですね。日本語と韓国語、言葉が違いますので、韓国語のリズムが与える楽しさ、そういったものもあるのではないでしょうか。言葉を使ったコメディ的な要素といったものも含まれておりますので、そういったところも楽しんでいただけたらと思います。どういった違いがあるのか見比べてみるのもね楽しみですよね。ありがとうございます。さらに欠かせない楽しみなのがですね、コンフィデンスマンシリーズのターゲットを欺くための変装ということなんですね。ちょっとこちらをご覧ください。こちら予告編の中で見られたほんの一部の変装なんですけれども、ドラマ全体を通して30以上の変装をされたとお伺いしております。で皆さんいろいろな役に変装されているんですけれども、お互いに似合ってるなと思った変装がありましたらエピソードを交えてお聞かせください。ミニョンさんいかがですか。この人のこれ似合ってたよってなりますか。 저는 희선 오빠의 지금 저 가수 표정이 잊혀지지가 않는데 지금 저랬었군요. 우리가 네 희선 오빠의 저 혼을 실어 부른 노래와 춤이 기억이 나서요. 네 그게 참 재밌었고 그 혼은 추노가 밑에 보이는데 그 추노란 캐릭터는 한국에서 되게 대히트한 사극의 캐릭터인데 너무 안 어울려서 놀랐습니다. 네. 근데 이제 화면에는 잘 편집해서 나와 주실 텐데 현장에서는 그의 눈을 피하려고 노력했습니다. 네, 그 두 분께 이 역할이 너무 재밌었다고 생각합니다. まず私はヒソンさんの歌手として登場したシーンがあるんですけど、もうとにかく、ですね、命を込めたダンスと歌が本当に忘れられません。で期待できるところだと思います。あと、もう一つ、そうですね、チュノの役をされたところですけども、キャラクターがあまりにも似合わなくて本当に目をそらすぐらいだったんですけども、編集の時に本当にうまく編集したんですが、本当にこの時も忘れがたいシーンになりました。これ似合わなかったっていうのはジョンヒョクさんのこの変装のことですかね。そうです、ジョンソクさんの変装です。そんなお言葉ありましたけど、ご本人いかがでしたか。 정말 처음 듣는 얘기고요. 그 현장에서는 아주 잘 어울려서 모두가 사진을 찍으려고 했습니다. 잘 어울려서일까요? 아니면 안 어울려서일까요? 웃겨서인 것 같습니다. 似合ってからですか、もしくはどうでしょうか。もう笑いが出てということですね。似合わなくて、全く合っていなくてというのは初耳です。現場ではですね、みんなが僕のことを写真を撮りたがりまして、本当に似合ってるんだなと自分では思っていたんですけれども、で皆さんたくさん笑ってくださったんですね。でなぜ笑いが起きたんでしょうかという、そういった質問でした。いやちょっと作品の中でそれがどの変装なのかね確かめるのが楽しみですね。さあヒスンさんはこの変装思い出に残ってるですとか共演者のエピソードありますか。 예, 제가 인상 깊게 본 건 그 박민영 씨가 프리다 칼로 역할을 했던 건데요. 예, 보통
여배우들은 조금 망가지는 걸 두려워하는데 박민영 씨는 분장팀이 일자 눈썹을 만들어 왔는데 그걸 아예 붙여버리더라고요. 자기가 그리면서. 그래서 폭소했던 경험이 있고요. 주정혁 씨 같은 경우는 이제 여장을 합니다. 그래서 아주 아름다운 각선미와 네, 굉장히 부담스러운 어떤 모습을 하고 나오는데 예, 그 여러분들이 직접 보고 판단해 주시기 바라겠습니다. 私のですね印象に残っているものはですね、パク・ミニョンさんの場合はフリーダ・カーロでした。普通はですね女優さんってあまりこう綺麗にならないことをですね恐れたりするんですけれども、スタッフが一本のこの眉毛をつながっている眉毛を持ってきた時に、むしろ自分からですねそれをさらにこうくっつけるようなことをしまして、みんなも爆笑しました。あとジュ・ジョンヒョクさんに関してはですね女装をされたんですけれども、本当に綺麗なお足と、だけどちょっと気味悪い感じがありまして、それは皆さんぜひ見て判断していただければと思います。ちょっと気味悪いっていうのもまたなんか気になるワードが出てきましたけれども、そんなジョヒョクさんいかがでしょうか。思い出に残ってるものありますか？ 사실 제가 여동생이 있는데 똑같이 생겨가지고 사실 저 개인적으로 너무 놀랬던. 네. 実はですね妹がおりまして、女装した時にあまりにも妹に似ていて、我ながらびっくりしました。そんな初めて、もちろん女装初めてされたんですよね。 하이. 네, 근데 가장 문제였던 게 사실 목젖이었어요. 목젖. 이 너무 제가 크거든요. 그래서 이건 안 가려지더라고요. 예. でもですね一番問題だったのは喉仏だったんですね。他の人に比べて僕の喉仏というのはちょっと大きく、ちょっと出っ張っていまして、これを隠すことができなくて、これが一番ネックになりました。ちょっと変装以外にも見どころがたくさんすぎて、ちょっとねこの後どこ見ていいかなっていうのもありますけれども、いろんなエピソードを教えていただきましてありがとうございます。本当にこう日本版をご覧になったことがある方も、韓国版で初めてこのコンフィデンスマンシリーズをご覧になる方も、もうどちらの方にもですね楽しんでいただけそうな見どころ満載の作品となっております。さあ続いては撮影時の裏話についてもお聞きしてまいりたいと思います。まずはこちらのキーワードをご覧ください。ソンベ禁止令ということで、ソンベは日本語で先輩ということですが、こちらのキーワード思い当たる方いらっしゃいますか？あヒスさん、これどういったことでしょうか？ 이 작품을 아시는 분은 아시겠지만 이 작품에서 세 명의 케미가 가장 중요하거든요. 앙상블이 너무 중요한 작품이기 때문에 굉장히 빨리 친해지고 싶은 마음에서 일본에도 그런 문화가 있지만 한국에도 그 선배 문화가 있어서 굉장히 존칭을 하고 깍듯하게 모시는 뭐 그런 느낌이 있는데, 이번엔 우리가 그 극 중에서와 같이 존칭도 없애고 존댓말도 없애서 아주 친근하게 친구처럼 평상시도 지내자라는 뜻에서 존댓말을 하거나 존칭을 하면은 10,000원의 벌금을 내기로 했습니다. 그래서 처음에는 종혁 씨가 많이 걸려서 벌금이 이렇게 차곡차곡 쌓였는데 나중에는 이제 뭐 아무래도 돈이 걸려 있다 보니까 정신 똑바로 차려서 반말을 했고 뭐 욕만 안 나왔지 아주 자연스럽게 그런 대화를 이어갔던 것 같습니다. この作品をご存知の方はもう知っていると思うんですけれども、やっぱりこの3人のですねアンサンブルがとても重要な作品なんですね。日本にもあると思いますが、韓国にも先輩といった文化がありまして、先輩に対してはとても丁寧な態度を取るというのがありますね。なんですが劇中ではですね友達のような存在ですので、敬語禁止というふうにして友達のように過ごそうというのを提案しました。もう一回ですねその尊敬語とかを使ったら1万ウォンを罰金で払ってもらうというふうにして、最初チュ・ジョンヒョクさんがですねとても罰金をたくさん払ったんですけれども、後になってはですねやっぱお金ってすごく大きいものなのでとても気をつけるようになりましたね。それで自然な会話ができるようになりました。
정혁さん覚えてますか？ 사실 굉장히 불리합니다. 저는. 예, 実際にですね、僕は大変不利でした。 예, 사실 그런 룰을 만들었음에도 불구하고 이걸 만약에 실제로 돈을 냈으면 저는 아마 520만 원 정도 냈을 것 같은데 다행히 너무 좋으신 두 분께서 실제로 돈을 수령하지는 않았고요. 나중에 제가 잘 되면 맛있는 걸로 갚도록 하겠습니다. もしこのルール通り、実際にお金を徴収されたとしたらですね、おそらく520万ウォンぐらい払っていたんではないかと思うんですけれども、お二人が大変いい方たちで、このお金を、徴収をしなかったんですね。おかげで、お金徴収されなくて済んだので、その分お二人には何か美味しいものをご馳走したいと思っています。ちょっとミニオンさんご馳走してくださるとのことですが、何が食べたいですか？ 그 컨피던스맨으로 잘 되면 갚겠습니다. このドラマが成功したらご馳走するということでいかがでしょうか。いやでも絶対成功しますもんね。 성공하신다면 네. 아 근데 못 얻어 먹을 것 같아요. 사실은 잘 돼도 제가 얻어먹어야 됩니다. 네. 実際にはですね、もし成功したとしても僕がご馳走してもらわなくてはいけませんよね。そうですね、本当に実際成功したとしても到底やっぱりご馳走してくださいとは言えないなと思います。ヒスンさんご馳走してくれとは言えないって言ってますけどどうですか？ 좋은 작품에 좋은 개런티로 빨리 성공하시길 바라겠습니다. いい作品によっていいギャラをもらってですね、ぜひ成功していただきたいです。でもね、こう皆さんよかったら日本でもね美味しい日本食を食べて帰っていただきたいななんても思ってます。ありがとうございます。さあ続いてのキーワードに参りましょう。続いてはこちらです。10時間トークということで、こちらのキーワードはどなたでしょうか？ミニオンさんありがとうございます。どういったことでしょうか？ 네, 저희가 친해지는 과정이 무엇보다 중요한 작품이어서 저희 집에서 한번 같이 술을 마시면서 이제 얘기를 하는 시간이 있었는데 깜짝 놀랐어요. 정말 10시간이 후딱 지나 있더라고요. 그래서 그 다음부터도 뭐 작품 얘기도 하지만 이렇게 사적인 이야기도 하면서 점점 더 가까워진 케미를 발산했던 것 같습니다. こちらですね、やはりこの作品でなるべくやっぱり仲良く意気投合するというのはとても大切だと思っております。で、私の自宅にみんな集まってですね、お酒を飲みながらお話をしているうちにパッと時計見たらびっくりしました。もう10時間を超えてたんですね。で、いつの間にか10時間にすごい驚いたんですけども、実は最初は作品についてもちろんお話を始めましたが、やはり私的なプライベートの話とかで盛り上がって本当に素晴らしいケミ、要するにその相性ですね、それが生まれたと思います。 ヒスンさんこの時のこと覚えてますか？ 네, 기억납니다. どういった感じだったんでしょうか？雰囲気とか覚えてる内容を教えていただけますか？ 일단은 리딩부터 시작했고요. 리딩 하다가 작품 얘기로 바뀌어서 작품 분석을 하다가 이제 개인적인 토로가 하나씩 나오기 시작하면서 거의 그 눈물 없인 들을 수 없는 말들까지 예, 쭉 이어졌던 것 같습니다. 最初は台本のリーディングから始めました。で、作品の話をもちろんしまして、分析などをしてですね、そしたらだんだん個人的な話をしだして、もう本当に涙なしでは聞いてられないような話がたくさん出てきました。 저는 오빠가 그날 기억에 남는 게 저희 집에 그 게스트 화장실에 열선이 있는데 열선을 10시간 동안 켜놓고 자꾸만 민영아 화장실만 갔다 오면 왜 이렇게 취하는 거 아니야? 라고 해서 가서 보니까 열선을 10시간 동안 켜놓고서 두 분이 사우나 같은 곳에서 화장실을 다녀왔던 게 기억이 남습니다.
実は私の自宅にですね、ゲスト用のトイレに熱線といって多分ヒーターだと思うんですけども、ヒーターのスイッチがオンになってたんですね。でそれを知らずにですね、いやなんかトイレ行くたんびに酔いが回るんだよねって言って本当サウナ状態になってるお手洗いをお二人が行ったり来たりしてたっていうのが面白かったです。いやもう 정말 뜨거웠어요. 정말. 本当に暑かったです。ジョンヒョクさん、そのお手洗いのエピソード以外に何かこう印象に残ったこととかありますか？ 에피소드요? 어떤 에피소드? 아, 화장실 얘기 말고요. 저는 아직까지도 집중을 못 하고 있는 것 같습니다. すいません、僕まだ集中できていないようです。 저는 사실 그 시간이 저에게는 굉장히 소중했던 게 저는 거의 연기 테스트를 보는 줄 알았어요. 예, 계속 저희가 리딩을 하면서 연기를 많이 했었는데 진짜로 이 두 분이 자신감을 너무 많이 주셔가지고 그날 이후로 이 두 분을 정말로 믿게 됐다. 너무 의지하면서 촬영했던 것 같습니다. その時ですね、僕はですね、てっきり演技のテストなのではないかというふうにも思っていたんですね。実際に台本の読み合わせもしましたし、演技の呼吸合わせなどもしていたので、ただその日にお二人が本当にたくさんのアドバイスをしてくださって、僕が自信を持てるようにいろいろな話をしてくださいました。ですのでその日以来、もうこの2人を全面的に信頼することができましたし、心から頼ることができるようになりました。お三方の息ぴったりの演技っていうのはこういった裏側で作られるというか育まれていたんだなっていう素敵なエピソードをお伺いできました。ありがとうございました。さて楽しい時間はあっという間に過ぎてしまいますが、会場の皆さん楽しんでいただけていますか？ありがとうございます。いやもうね、これから作品早く見たいなと思っている方たくさんいると思うんですけれども、それでは最後にこれから配信、そしてこの後本編上映をご覧になる皆様に向けて一言ずつメッセージをいただきたいと思います。ではまずチュ・ジョンヒョクさんからお願いいたします。 네, 정말 오늘 처음 선보이는 걸 봐주시는 진짜 첫 관객 여러분이신데 마음 같아서는 영상 안 틀고 그냥 1시간 동안 떠들고 싶네요. 네, 너무 재밌는 시간이었고요. 그리고 진짜 이 훌륭한 원작을 리메이크한 만큼 저희도 그 작품에 누가 되지 않게 정말 최선을 다해서 촬영했고 감독님, 스태프분들 모두가 정말 열심히 만들었으니까요. 예, 되게 재밌고 귀엽게 봐주시면 감사하겠습니다. 고맙습니다. 本日これから初めて上映されるということで、皆様が初めて見てくださる観客ということになります。気持ち、僕の心情からしますと、映像を流すのではなくて1時間ずっとここで皆さんとおしゃべりしたりはしゃいでいたいなというような気分ですけれども、本当に素晴らしい日本の原作をリメイクをするということで、その名に恥じないように本当に私ども3人で最善を尽くしました。ベストを尽くしました。俳優だけではなくて監督、スタッフ、関係者一同本当に一生懸命この作品を作りました。ですので皆さんぜひ楽しんで見ていただきたいというふうに思います。ありがとうございました。ありがとうございます。ではパク・ヒスンさんお願いいたします。 그 컨피던스맨 KR을 이제 한국에서 리메이크하게 돼서 너무 기뻤고 이런 시도들이 더 많이 이루어졌으면 좋겠다는 생각을 했습니다. 그 한국 작품을 일본에서 리메이크하고 일본 작품을 또 한국에서 리메이크하고 이런 문화 교류가 한국과 일본을 더 돈독하게 만들 수 있는 계기라고 생각을 합니다. 그래서 컨피던스맨 KR 오롯이 재밌게 즐겨주시고 오랜만에 컨피던스맨 JP도 한번 다시 봐주시고 그래서 어떤 점이 다르고 어떤 점이 같고 어떤 매력이 있는지 서로 비교해 주시는 것도 재밌을 것 같고요. 마지막으로 컨피던스맨 KR을 다시 한번 보면서 아주 만끽하셨으면 좋겠습니다.
このコンフィデンス KR をですね、コンフィデンスマン KR は韓国でリメイクされたことによってとても嬉しく思いました。こういった試みがですね、もっともっとたくさん増えればいいなと思います。韓国の作品が日本で、日本の作品が韓国でリメイクされることによってですね、日韓の文化交流が行われると、よりこの近づくような関係性になるんじゃないかなと思いました。まずはですね、皆さんこの KR をですね、まずは見ていただいて楽しんでいただき、その後コンフィデンスマン JP をもう一度見ていただいて、どこが同じでどこが違うのか比較していただいて、最後にはまた KR バージョンを見ていただいて満喫していただきたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。ではパクミニョンさんお願いいたします。 네, 원래 촬영한 작품을 가장 보여주기 힘든 상대가 가장 사랑하는 상대인데 우리 팬클럽 친구들도 와 있고 또 다음 달에 이제 이게 어떻게 나오느냐에 따라서 저희 자신감이 어떨지 결정될 것 같아요. 근데 부디 잘 봐주셔서 제가 더 재밌고 당당하게 팬클럽 팬미팅도 진행할 수 있었으면 좋겠고요. 그리고 여기에 와주신 모든 분들께 진심으로 감사드리고 그리고 앞으로도 방송 후에도 많은 관심 부탁드립니다. 감사합니다. まずですね、普通はですね、この撮影をした自分が出演した作品っていうのは自分が愛する方には一番見せたくないなっていうのが通常だと思うんですけど、ここに集まっていただきました私のファンクラブの友人たちにちょっと見せるのは照れくさいんですが、その内容で次の月のどんな反響が出るかっていうのがちょっと期待をしております。そしてファンミーティングも来月ありますので、そこでまた何か反応があるのかなってちょっとドキドキしますけども、とにかくどうぞ見て鑑賞して楽しんでいただけたらと思います。これからも応援どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。以上でトークセッション終了させていただきます。それではこの後フォトセッションのお時間とさせていただきます。準備がございますので、ここでキャストの皆様には一度ご講談いただきます。それではお待たせいたしました。準備が整いましたので、キャストの皆さんに再びご登場いただきましょう。どうぞ大きな拍手でお迎えください。よろしくお願いいたします。お願いいたします。それではちょっと立ち位置を調整させていただきますまたまたチャーミングジョンヒョクさん出ました。このですね、後ろにギュッと立っていただきまして、 서주세요. はい、ではスチールのカメラマンの皆さんから撮影させていただきます。まずは目線センターにお願いいたします。 자, 그러면 눈빛을요 가운데로 놔주세요. センター目線です。それでは続いてキャストの皆さんから見て左手に目線をお願いいたします。 무대 왼쪽을 봐주십시오. はい、少しずつ目線移ってまいります。いいですねすごいシャッターの数ですねシャッター音がよろしいですか。さあ、では続いて皆さんから見て右手にぐっと体と目線お願いします。 네, 오른쪽을 봐주십시오.よろしいですか。では最後に再びセンターオフィシャルカメラに目線をお願いいたします。 네, 마지막으로 중앙을 봐주십시오. 오피셜 카메라입니다. 네. それでは続いて後方のムービーカメラに目線とお手振りなどお願いいたします。 네, 후방에 있는 카메라를 봐주십시오.
ありがとうございます。少し動きをつけていただけますと幸いです。 네, 움직임을 좀 만들어 주시면 감사하겠습니다. 손을 흔든다든지요. 네, 손 흔들어 주세요. 무비の皆様、よろしいでしょうか。 무비よろしいでしょうか。 괜찮으신가요? 大丈夫ですかね。ありがとうございます。それでは最後にお客様の皆様、改めましてフォトタイムとさせていただきますので、私が終了というまで再び、はい大丈夫です。これまでも大丈夫だったんですけれども、改めましてはい撮影お願いいたします。アピールしてくださいね。 자, 그럼 마지막으로 관객분들 촬영 괜찮습니다. 제가 종료할 때까지 찍어주세요. はい。それではありがとうございました。以上でフォトセッション終了させていただきます。来場者の皆様の撮影はここまでとさせていただきますので、スマートフォンやカメラはここでしまっていただきますようお願い申し上げます。ご協力のほどよろしくお願いいたします。ありがとうございました。 네, 이상으로 포토타임을 종료하겠습니다. 감사합니다. さあ、それでは最後に全員でタイトルコールを言って締めたいと思います。 마지막으로 다 같이 타이틀콜을 외치고 마무리를 짓겠습니다. 私が韓国の掛け声でハナトゥルセと言いますので、掛け声に続いてパクミニョンさん、パクヒスンさん、チュジョンヒョクさんお三方でコンフィデンスマンとおっしゃってください。 제가 한국식으로 하나 둘 셋을라고 하면 박민현님, 박희수님, 조종혁님이 콘피던스맨이라고 외쳐주시고요. その後会場の皆さんもご一緒に全員で KR とですね、拳を上げて KR と元気な声で言っていただきたいです。で、拳はちょっと5秒ぐらいですね、上げたままにしておいていただけますと、はい、いいかなと思います。 네, 그 후에 여기 모여주신 관객분들도 포함해서 다 같이 KR이라고 외치겠는데요. 화이팅 포즈, 그 주먹을 위로 불끈 쥐어서 5초 정도 유지해 주십시오. で会場の皆様はですね、隣の方にぶつかったりしないようにちょっと気をつけて行っていただけると幸いです。では一度練習してみましょうか。 그럼 한번 연습 들어가 보겠습니다. キャストの皆様ご準備よろしいですか。 네, 준비 괜찮으신가요? 네. では参りましょう。ハナチューセ。 컨피던스맨 ありがとうございます。KR もですね、お三方一緒にお願いします。 세 분은 같이 KR도 해주세요. 아, ありがとうございます。 뭐해 발성, 아, 발성, 알았어. 발성, 오케이. 발성. 오케이. 오케이. 長谷川もう一回やりますか。大丈夫ですか。このまま皆様大丈夫ですね。で先ほどより少しですね、声のボリューム大きめの方が皆さんの気持ち伝わると思いますのでよろしいですか。では会場の 저희가 좀 더 크게 하면 여러분들도 더 크게 외쳐주시길 바랍니다. 私が大きい声を出しますので皆さんもきっと私に負けずと大きい声で返してくれると思います。通訳さんもチャーミングですね。ありがとうございます。さあでは本番いきますよ。ご準備よろしいでしょうか。 자, 그럼 본방 가겠습니다. 준비되셨나요? それでは参りましょう。ハナチューセ 컨피던스맨 KR。 さあ皆さん素敵な演出でした。ご協力いただきましてありがとうございました。いよいよあさって配信開始です。どうぞ作品もお楽しみにということで、改めましてパク・ミニョンさん、パク・ヒスンさん、そしてチュ・ジョンヒョクさんでした。大きな拍手でお送りください。ありがとうございました。11월에 봐요. 11월에 봐. 아이시테르. I love 콩알.